はい、どうも、こんにちは、ソルウィンです。で、ちょっとタイミングミスった。今ね、レイさんと、ルームマッチやってます。バーバリックで、血の契約に従い我は血ばらけんだろ、その命が尽きるまではな。はい。ちょっとね、画面失敗したね。今回はドラゴン使います。大丈夫かな？始まらない。大丈夫か？いけるのか？おい。おい、いけるのかい？てか、いけないわけがないんだけどね。まあ、ね。わあ、なんかめちゃくちゃ重い。めちゃくちゃ重い。大丈夫か？なんや、この重さ。びっくりする重いぞ。びっくりする重い。わわわわわ。ちょっと待って、これ。それ取り直そうかな。なにこれ、なにこれ、なにこれ。家族を守るために。ああ、治った。ちょっと待って、なんかどうぞお覚悟を。ちょっと待ってね。ああ、大丈夫か？てか全部いらないんだけど。ああ、でも待って、ロイヤルだったのか。しまった。よかったか、まあ、むしろあのハンドキープでよかったじゃん。ちょっと重さにやられたら。いざ、よろしくな。これは負けちゃうやつや。でもなんかやっぱ重くない？重くない？なんか重くない？大丈夫？わあ。わあ。ちっちゃいって。いや、なんちゅう潜伏やね。確かに逆にあれか、取っとかなくてよかったか。しかも殴ってこない。てか、ハンド重すぎ、重すぎワロチって感じだけど。ひどい思いんだけど。大丈夫か、これ。確かに重い構築してるけど、なんだこれ。そんなカードあるんだ。知らない、知らない。よかった、とりあえずアクション引き。私、強くならなきゃ。やーん。ああ、潜伏デッキだったね、これすげえわ。ああ、でもランだからあれだったらな。ピストだったら結構あれだったじゃない。うわー、なるほど。これは終わってしまうんじゃないか、いろんな意味で。これ4ターン目に取れるアクションこれしかないんだけど。最初のカードってさ、気流兵なんだけど。気流兵金の。ちょっと考えさせて。これで決める。これ負けちゃうよ。大丈夫、一緒。ドラゴンさん、悔しくなんかありませんわ。気流兵って大丈夫かな。もうしょうがないな。せっかく持ってきたのにね。あー、でもドラゴンウォーリア優秀だね。あー、でも最初取れないからダメなのかな。結局これはまずいぞ。まずいぞ、これ。育成ゲームに負けちゃうのは。やっぱドラゴンフィスト取っといたらよかったね。これランダムだもんね、確かに。我らはこの国の剣であり、盾である。ランダムだから処理できるんだよね。なんでこれで決めます。知らないカードだ。我が宝玉の加護を与えよう。わあ、大変。5点。殴ってきてくれば。こいつ3点か。お前でつなぐしかないようだな。一息で吹き飛ばしてやる。ここに3点飛ばして。覚悟はいいか。怪人とかせ。我が国のために。これ結局なんだけどさ、2体がかりじゃないとこれ処理できないんだけど、処理しないと勝てないからさ。ドラゴンさん。ごめん、少し休むね。その程度か。超頑張ってるね。
あーでももうあそこまで育成しちゃったからこれじゃダメなんだよな。次5点になっちゃうんだもんな。55になったすげえ潜伏出てた。半端ねえ。あーそれダメ、それはダメだって。これじゃもう処理できないんだもんな。なんてことしてくれるんだい。でもそれで打って次のターンドラゴニックフィストで処理するしかないんじゃない。それだ、それしかない。そう、手遅れ感。一旦ブースト早ければ早ければな。次のターン殴ってきてくれなければ。ああでもそれが出ちゃうと怪しいな。ただの影にあらず。あー次も終わっちゃう、終わっちゃう。引いてくれ、引いてくれ。ぶっぱ、ぶっぱできない、ぶっぱできないよー。あーどうやって生き残ろうかな。ジルニトラ、地層持ちだけどドラゴン出して2体処理できる。だったらこっちの方が強いよ。一息で吹き飛ばしてやる。3点。あーそっか、終わりだ。怪人とかせ。その程度か。で、作戦でなんか引いてきて、ドラゴニックフィストでとりあえず一体倒して、あ、オッケーオッケー、うまいうまい。今宵はこれにて。うまいうまい。あ、でももう死んでるやん。4しか残ってない。負けたくっそー。これはダメだ。ちっちゃいって言わないでね。負けば見た。悪しき者は我が剣で裁く。見事なもんだ。あ、忘れなかった。きっついな。潜伏か。相性悪いな。これはもう一戦行ってもいいかな。面白い。俺はいけるよ、もう一戦。もう一戦。いやー、ドラゴニックフィストキープだな。ドラゴニックフィスト序盤でキープしてたらワンチャンあったぜ。このゲームね、ランダムって結構強いんだよね、言葉としては。おや、あれかな、録画あれかな。まあ最初ちょっと重かったからな。アホみたいに重かったよね。一回録画ソフトを途中で落としたりとかしなきゃダメかもしんないんだよね俺。お、準備してるね。お、選んでるか。お、来た来た。資料の宴、あなたはこの夜を生き残れるかしら。わかりません。さて、ちょっともうちょっとね、ドラゴンのいいとこ出したいよね。いやー、潜伏ロイヤルか、面白いでったね。家族を守るために先行だ。光があなたを導くでしょう。お、竜読みの笛消えたぜ。おお、これはコンボが、コンボができるぞ、コンボが。どうしようかな、これ。エチカも、エチカの進化もしたいけどさ、変わっちゃうんだよね。あ、いいね、いいね、いいね。これはいいぞ、いいぞ。お、ドラゴニットフィストも引けてるけど、まぁ、今回はいらないけどな。あの、ドラゴニットフィストね、いいよね。これ、リュウミコの儀式との相性が抜群。あれ事故ってるぞ。大丈夫か。ね、どうしよっか。いやー、もう置いちゃう。あ、先にこれ置けた方がいいんでね。あー、すごい、なんかビショップよりアミュレット置いていくかもしんないよ。あー、
夕闇の笛を置いちゃうかどうかだよな。で、電電で撃つ。ああ、ジルニトロ。夕闇の笛で全部ヘルフレームドラゴンに変わっちゃうんでしょ、これ。大丈夫かな？いっか。やっちゃうか。変わんの？これから変わるのかな？すげえアミュレットデッキになったな。あなたの痛みを和らげましょう。さて、どうなる？あ、そっか、覚醒状態じゃないからだ、よく考えたら。だからこれで覚醒、永久地下を覚醒すればいいってことか。全く人使いが荒いんだから。で、これで覚醒状態になる。少しは楽しんでもいいのよね。あれ変わんねえよ。変わんなくね。大丈夫。行き先は覚悟で、ドローして変わる。あ、変わんないあれなんか扱えてないんだ、扱えてないんだけどあれ、あ、ファンファールだって。これあ、ファンファールなのか。ファンファールか。そっかそっか、だからだ。ごめんなさい、置くの早かったひどいプレミだ。先を置き進めるもんじゃないのかな。あ、勝った。あ、変わった変わった。ヘルフレームドラゴン突進持ちなんだよねこれね。でもジルニトラが出せる。今お前たちを解き放つ。かっこいい。でドラゴン進化させるか。ガンガンいかんかいかん。ついでかくていいね。遊んであげる。飛翔せよ。あとはヘルフレームドラゴンでバンバン場を制圧していけばいいのか。てかハンドステルカードってそんなになくね。ああでもあれか、神竜とか入れてるから一応か。このデッキは大丈夫だ。そんなに悪名はそこまでじゃ。ジルニトラが消滅するよ。うん、消滅で。これで決めます。貴様の弱点、ビシッと見えたぞ。おでん、お、おでんか。おでん強いぞ。遊んであげる。エイラ消滅させられるぜ。開けよ、スレイプニル。ここが我らの戦場だ。これは結構あれじゃない、刺さったんじゃない。でもまあ言うて3、まあガン積みしてあるだろうからね。むしろあっちの2ドローを消した方が良かったか。まあまあ持ってるだろうね。まあ持ってるでしょう。まあでもこれで一旦遅くなるかもね。ああ、おでんおでん弱すぎんだろ。ほんとさ、簡単に消えちゃうんだから。おでん、ああ、遊んであげる。一息で吹き飛ばしてやる。突進持ってるけど結局なんだね、疾走とは別だからね。あれしか殴れ、あれにしか殴れないからね。ね、フォロワーにしか殴れないからね、突進は。迷える者に知る方を与えよう。相手が3号になるのがでかいな、3号は。心の目を開くのです。ああ、進化して回復か、それは強いね。ここからです。精霊よ、癒しをもたらしたまえ。でかい。まあ邪魔なブレイジングブレスはここで使っちゃってもいいかな。チェンジ。さて、これってさ、お互いだよね。うん、魂までは滅びません。魂までは滅びません。
か。一人していくしかないよね。しるべがなくて遊んで、あとはもう上から大型を引いてくれるのを期待するだけだな。いやー弱いぞ今のところ全然これ活かせてないし、まあ構築そこまでじゃないんだよな。両方とも一味その一々しか持ってないとよく引けたわ。逆に私が皆さんを支えましょう。私は使命を守るもの。順番逆だったんじゃないの。ああ変わっちゃう変わんないでほしかったかも変わんないでほしかったかも。それこれ強制できたのか。そっか。祈りが途絶えて遊んであげる。これは微妙にやっぱ構築噛み合ってない気がするんだよな。そう、なんかいっぱいいた。これはぶっぱさせてもらおうかな。楽しませてもらったわ。おいやすいやす。なんだ。はいはいはい。あれ持ってないんだよな、光の道筋。食べてね。でもそれでいいんだ一枚。まあそれでそっか。さてなんか大型機か。大型だね、大型だね。確かに大型だわ。そりゃでもさ、このターンはねちょっと一回場面消しとかないと多分まずいんで、一回ここはぶっぱしろ。さてと、ガーディアンされるやつ。私は月に来る獣。疾走持ってるの強いよな。いやいやいや、強いってる場合じゃない。絶望よ、したれ。ガチャ。フラグだな。ビートダウンが止まらない。あれでもゼロ回復だとダメなんだね。これなんだ、知らねえ、初めて見た。相手のリーダーの体力が1になるんだ。おお、マジでか、面白いな。いっちゃうか。まあでも言うてライフゲインするカード入ってっからね。あてか俺負けてんじゃん負けてる負けてるこれどっちみちでしょ。無理だ無理だ。月の輝きが噛み合ってなかったね。私を狂わせる。ありがとうございましたなるほどね。いやーちょっとあんまりいいとこ見せらんなかったな。まあいっか。このドラゴン今回こんなもんだな。ちょっとトップのドラゴン出すアミュレット来たかったんだけどな。サタン引いちゃったのが逆か。というわけでね、はい、じゃあ今回ここから一回行っていきますね。どうもご視聴ありがとうございました。お疲れ様です。バイバーイ。